人類は恐竜によって作られた？ようこそ、ナビゲーターのルカです。世界四大文明といえば、メソポタミア文明、エジプト文明、インダス文明、中国文明、これらはいずれも私たちの祖先、人類が築き上げてきた文明です。ところが、今から6500万年前に謎の文明が存在していたという報告がありました。しかもその文明を築いたのは人類ではなく、絶滅した恐竜が人型の知的生命体に進化した生命体であるとか。彼らは人類と共存し、その文明を発展させたというのです。なんだか SF の世界でしか起こりそうにない話ですが、過去に起こっていたかもしれない驚きの事実を解説していきます。人類と恐竜が共存していた証拠。私たちが学校で教わった人類の文明の起源をたどっていきましょう。まず、私たち原生人類が誕生したのは7万年前、アフリカにおいてでした。それから6万6500年ほどの月日が流れ、人類は文明を生み出しました。その文明の発端は、紀元前3500年頃、現在のイラクあたりに発生したシュメール文明です。シュメール文明は突如として歴史の記録に現れ、それも文字や文化、社会システムさえ持った完璧な文明でした。完備した状態で出現したとされます。シュメール文明の出現があまりにも突然なので、アヌンナキと呼ばれる地球外生命体が人類を作ったのだ。宇宙人がシュメール文明の発展に手を貸したのだ。もしくは、失われた大陸アトランティスやレムリアの人々が文明社会を再興したのだという意見も。古代文明の始まりをめぐっては、宇宙人や失われた古代文明との関わりを指摘する声が絶えません。そんな歴史を歩んできたのだから、人類と恐竜が共存していたなんてことを聞いてありえないと思いますか？おそらくほとんどの方は共存なんてありえないと考えるのではないでしょうか。なぜなら、恐竜が絶滅したのは今から6500万年前。そして人類最古の祖先であるエンジンの化石は440万年前の地層から発見されています。両者が共存していたと考えるには時代の差が開きすぎています。ところが、驚くべきデータがあります。イギリスのデータ分析会社ユーガムが2015年に行った調査によると、アメリカ人の 41% が人類と恐竜は共存していたと信じているのです。このうち、人類と恐竜は間違いなく共存していたと答えた人の割合は 14%、 おそらく共存していたと答えた人は 27% に上るそうです。 41% という高い数字が出るのは、アメリカで多く読まれている聖書の教えが理由です。聖書によれば、神が世界を創造してから現在まではわずか6000年しか経っていません。そして神が自分の姿に似せて人類を作ったと教えています。聖書の教えに従うと、すべての生き物は神の創造物なのだから、人類は誕生した時から恐竜と共存していることになります。アメリカのケンタッキー州にはキリスト教団体が設立した天地創造博物館という博物館があります。そこでは人類と恐竜が共存している模型が展示されています。こうした模型を見れば、人類と恐竜は共存していたに違いないと思うようになりそうですよね。残念ながら、日本人を対象にした調査は実施されていないので、正確な数字はわかりませんが、共存していたと答える数字はアメリカ人ほど高くないのではないでしょうか。日本におけるキリスト教徒の人口は、総人口の 1% を占めるか占めないかといったところですから、人類と恐竜の共存という考えは理解しづらいかもしれません。もし本当に人類と恐竜が共存していたのであれば、日本人を納得させられるような証拠がいります。実は、人類と恐竜が共存していたことを証する証拠が見つかっているのです。これからその数々を見ていきましょう。証拠の一つ目は、化石。アメリカのモンタナ州では、トリケラトプスの化石が2010年に発掘されました。
それを放射性炭素年代測定したところ、なんと3万3500年前という結果に。3万3500年前というと、人類はすでに地球に登場しています。そうなると人類が恐竜と共存していたと考えるしかありません。証拠の2つ目は、古代の人々によって描かれた絵。アメリカユタ州にあるネイチャーブリッジ国定公園には、ネイティブアメリカンによって描かれた岩絵があります。岩絵に描かれているのは、草食恐竜の一種であるアルゼンチノサウルスと思われる生き物。アルゼンチノサウルスは全長40メートルにも及び、史上最大級の陸上生物だったとされています。北アメリカには今から9350万年前に生息していたとされており、ネイティブアメリカンたちが目撃したはずはありません。しかし岩絵に描かれているのは確かにアルゼンチノサウルスなので、これをどのように解釈すべきなのか謎が深まっています。恐竜の姿は他の絵にも残されています。南米ペルーはナスカの地上絵で有名ですが、紀元前700年前後に生産された織物に恐竜の姿が描かれています。また1961年に発見されたイカストーンという彫刻石には、人類と恐竜が共存している姿が彫られています。イカストーンはイカ州にあることからこう呼ばれていますが、内科医であるハビエル・カブレラ氏が所有していることから、カブレラストーンというのが正式な名前です。約1万2000年前のものだと見られています。とはいえ、このイカストーンは模造品であって古代の彫刻石ではないという指摘もあります。彫刻の彫りが鋭すぎて古いものではありえないと言われたのです。ですがイカストーンは1万点以上にも及ぶので、中には本物もあるでしょう。もしもイカストーンが本物だとしたら、私たちは人類と恐竜が共存していた証を目にしていると言えます。場所はヨーロッパに飛び、フランス。15世紀に建てられたブロワ城には、城内に数々のタペストリーが飾られています。そこにはドラコレックス・ホグワーツヤという恐竜が描かれています。ドラコレックス・ホグワーツヤは白亜紀に生息した植物食恐竜です。頭骨が伝説のドラゴンのような形をしています。パキケファロサウルスの幼体という説があります。タペストリーに描かれた恐竜は非常によく似ているので、この作者は実際に目撃した人の証言をもとに描いたのではとも言われています。ちなみにこのドラコレックス・ホグワーツヤという名前、皆さんもなんとなく想像がついているかと思いますが、ハリーポッターシリーズに登場するホグワーツ魔法魔術学校にちなんで命名されています。作者であるJK ローリング氏は、シリーズの出版以来の思いがけない栄誉であるとして、ホグワーツが恐竜の研究史に名を残したことを喜びました。場所をアジアに移してカンボジア、アンコール遺跡にあるタプローム寺院にも恐竜が刻まれたレリーフがあります。この恐竜の背中には板状の突起がついているので、ステゴサウルスなのではないかと考えられています。とはいえ、背中の突起は実際にはどのようについていたのか不明です。なのでステゴサウルスの本当の姿は分かっていません。しかし古代カンボジア人がステゴサウルスを見てレリーフを彫ったのだとすれば、実際の姿はこれまで考えられていた通りであったことが分かりますね。ちなみに一説にはステゴサウルスの突起がゴジラの背びれのモデルになったそうです。今日の私たちにとって恐竜と共存するというのは到底信じられないことです。それもそのはず、恐竜はすでに絶滅して私たちはその姿を見ていないのですから。ところが人類は恐竜と共存したことで文明を生み出すことができたという人々がいます。いえ、正確に言うと知的生命体に進化した恐竜です。学問の世界には恐竜は完全に絶滅したのではなく、知的生命体に進化したと主張する学者がいます。恐竜が知的生命体に進化するとはどういうことなのでしょうか。そして人類はどのような文明を発展させていたのでしょうか。この問いは有史以前に存在していたかもしれない高度文明につながります。6500万年前に存在していた謎の文明社会、知的生命体に進化した恐竜をディノサウロイドと言います。ディノサウロイド理論はこんな問いを生みます。
人型の知的生命体へと進化したディノサウルスが高度な文明を有していたら、やはり人類の文明にも影響を与えていたのだろうか。巨大な恐竜たちは巨大な隕石が地球に衝突したことにより絶滅したとされています。それは今から6500万年前のこと。しかし一部の恐竜は生き残り、トロードンからディノサウロイドという知的生命体へと進化していたら、彼らが文明を築き上げたのも6500万年前になるでしょう。でも巨大恐竜が絶滅したのは6500万年前で、知的生命体が進化するのもそのすぐ後の6500万年前なんておかしい、そう思われるかもしれません。しかし生命が急に進化するケースはあるのです。アメリカに生息するグリーンアノールというトカゲは異常気象に適応するため数ヶ月で急に進化を遂げたといいます。だとすれば、隕石の衝突により地球の環境が変化し、大型の恐竜が絶滅した後、トロードンが急速に知的生命体へと進化して文明を築いた可能性は想像できます。だが6500万年前に高度な文明社会が存在した遺跡などの痕跡は見つかっていないではないか、そんな反論も予想できます。確かにディノサウロイドが築いた文明の痕跡は発見されていません。しかしサイルリアン仮説はこのように説明しています。発掘される化石は数千年から数十万年前のものだけであり、数千万年前の遺物の痕跡は塵となって消えている。だから高度な文明になればなるほど後世にその証拠は残らないのだと。サイルリアン仮説の証明に挑戦した研究者たちも4億5000年前の工業文明が存在していた証拠を探そうとしましたが、結果として証拠を見つけることはできないということになりました。仮にディノサウロイドたちの高度な文明が5000万年前に存在したとしても、それは塵になっており、もはや原型をとどめていないのです。あるいは文明の拠点は地球以外の別の場所に移っているのかもしれません。ディノサウロイドたちが地球上で栄華を誇っていた時代、急激な気候変動が起こって地球に住めなくなった。彼らは新天地を求め地球を脱出して別の惑星へ移住した可能性もあります。地球の環境が440万年前に安定すると、彼らは地球へ帰還しました。そして荒廃した地球に新たな文明社会を創造しました。その際に自分たちの労働力としてエンジンを作り、ディノサウロイドたちはエンジンたちの支配階級として君臨しました。このエンジンはホモエレクトスと呼ばれるヒト科の一種で、私たち原生人類ホモサピエンスの祖先です。しかし今から11万年前、ディノサウロイドたちと人類の祖であるエンジンの文明社会は崩壊することになります。原因は大洪水。インドネシアのジャワ島のソロ川からは巨大な骨の層が発見されました。調査の結果、骨の持ち主たちは大洪水により全滅したことが分かりました。全滅したのは1万8000年ほど前のこと。この時期は氷河期から氷期へ移行する時期でした。気温が上昇したことで世界的な大洪水が起きたのではないかと推測されています。大洪水はディノサウロイドにとって2度目の存続の危機です。ディノサウロイドたちはどのようにして困難を乗り切ろうとしたのでしょうか。彼らは1度目の絶滅寸前の時と同じことをしたのです。つまり労働力を置いて惑星コロニーへと脱出したのではないかと思われます。もちろん惑星コロニーへと移住するまでの過程は前回と違ったはずです。何しろディノサウロイドたちには6500万年前に築かれた高度な文明の知識と科学技術という巨大な遺産がありましたから。ですから地球に残って文明再興を志すグループもありました。そうしたグループは地球の地下コロニーや海底コロニーなど秘密の避難場所に逃れて洪水を乗り切りました。ではエンジンたちはどうしたのでしょうか。ホモエレクトスはホモサピエンスに進化を遂げたのです。ホモエレクトスの生き残りが3万年かけてホモサピエンスに進化したと考えられます。こうして私たち原生人類は今から7万年前に出現しました。ですからホモエレクトスは人類の祖ではありますが、
ホモサピエンスとは全く別種なのです。大洪水の危機が去った時、アフリカ大陸にはホモエレクトスから進化したホモサピエンス、すなわち原生人類が生活していました。地球に残ったディノサウロイドたちは原生人類に文明社会の礎を教えました。文明社会の引き継ぎにはホモエレクトスの生き残りも手伝ったかもしれません。ともかくそれが元になってできたのが、突如として生まれたように見えるシュメール文明だったのです。このように考えれば、シュメール文明が完全な社会の姿を持って突然出現した理由にも納得できます。そして恐竜を描いた岩絵やタペストリー、彫刻石などは決して想像で描かれたのではないこともわかります。これらはディノサウロイドから祖である恐竜の姿を伝えられるままに描かれたのでしょう。それでもそもそも恐竜が知的生命体に進化するということに納得できない方もいるでしょう。これについては SF 作家も納得のある人物についてお話しする必要がありそうです。これから知的生命体に進化した恐竜をご紹介しましょう。知的生命体に進化した恐竜、ディノサウロイド。恐竜が知的生命体に進化したということを主張したのは、カナダの古生物学者であったディル・ラッセル氏。ラッセル氏はディノサウロイド理論を1982年に発表し、北アメリカに生息した肉食恐竜が知的生命体に進化した可能性があると書きました。この肉食恐竜はトロードンといい、羽毛と器用な指、立体視可能な目を持っていました。そして体の大きさに比して大きな脳頭蓋。こうした特徴からトロードンは人類のような知的生命体へと進化したというのです。ラッセル氏は進化したトロードンをディノサウロイドと命名しました。恐竜人間という意味です。進化したトロードンは身長170センチほどの体を鱗で覆い、3本の指で物をつかみました。尻尾は退化しましたが、かかとを設置して人間のように二足歩行できるまでに進化しました。ラッセル氏の主張は SF 作家からは大変面白いと評判でした。進化論を参考にすれば、中生代の恐竜にこのような進化が起きた可能性は全くありえない話でもありません。人類の祖先はアフリカの熱帯雨林の樹木に暮らしていましたが、乾燥化から住処を追われて草原に降り立ったと言われています。恐竜にもこのような修練進化が同じ環境下で時代や種族に関わらず起きていたかもしれないのです。しかし古生物学者からはそれほど受け入れられなかったようです。イギリスのサイエンスライターのダレン・ナイシュ氏は、たとえトロードン化の恐竜が大きな脳により高度な知性を獲得したとしても、地面に対して水平な姿勢と長い尾といった普通の獣脚類と同様の形質を持ち続け、おそらく人間のように手ではなく、くちばしや両足を使った鳥のような方法で器用に物を操るのではないかと主張しました。イギリスバース大学で古生物学を教えるニック・ロングリッチ氏は、恐竜が絶滅しなければ哺乳類や人類の発展はなく、よってトロードンがディノサウロイドへと進化した可能性は低いと認めませんでした。ロングリッチ氏は、人類や哺乳類が発展したのは恐竜の絶滅が原因だと考えているのです。しかしここで彼が言う恐竜とは、巨大で地上を闊歩する生き物のこと。人型のディノサウロイドはそこに含まれていません。大型恐竜のほとんどは人類史の初期段階で絶滅したとしても、人型のディノサウロイドは私たち人類と共存し、哺乳類の発展を阻害しなかったでしょう。いかがでしたか？恐竜が知的生命体であるディノサウロイドへと進化し、高度な文明を6500万年前に築いた。彼らは人類の祖であるホモエレクトスを労働力として作り、その頂点に君臨した。しかし、その文明は天災によって崩壊した。現在に残る恐竜と人類が共存している絵は、ディノサウロイドと人類の祖先が高度な文明社会で共存していた証である。今回はこのようなお話をご紹介しました。ここまで聞かれた皆さんは、ディノサウロイドの話がある話と似ていると思われたかもしれません。これはまさしくレプティリアンによる人類創造の話と一致します。
ディノサウロイドの姿を想像してみても、レプティリアンとそっくりだと思いませんか？レプティリアンは人類を影から支配する謎の宇宙人と言われています。ですが、彼らは宇宙人ではなく、地球の恐竜から進化した可能性があるのです。もしかしたら、レプティリアンもアヌンナキもディノサウロイドたちとつながる部分があるのかもしれません。そう考えると、世界の歴史というのはある一点でつながりそうな気がして、ますます面白くなってきますね。